美を作り美を保つ DMK 美健セラピー。今回はお腹、はい、気になるぽっこりお腹とか女性気になります、ね、はい、そこを刺激してしっかりとお腹の中を刺激することによって、普段便通が悪い女性とかも多いでしょうし、そういう自律神経もお腹調整してますので、逆にお腹を刺激して自律神経を調整してあげるということもできますので、はい、今回も少し細めでいいですね、これぐらいにしていただいて、気になるお腹どこら辺ですか？下腹です。下腹ですね、はい、この下腹をちょっと刺激していきたいんですけども、これを真ん中に、その下腹にしっかりと当ててみましょう、はい、で後ろで巻くようにクロスをして、交互で持って開けてください。はい、でここを下腹にしっかりと当てて、下腹のお肉をしっかりと動かしていくんですけど、はい、これも擦るのじゃなくて、下のお肉自体を動かすイメージで、左右によいしょ、そうです、よいしょ、よいしょ、動いてます。動いてますか、はい、でこの時に体が一緒にこうなっちゃうと、お肉が動かなくてねじってるだけになっちゃいますので、体は止めていただいて、腕でお肉を1、2、そうです、1、2、1、2、1、はい、ここで早く細かくやるんじゃなくて、しっかりと普段動かないお肉を動かしてあげてください。はい、呼吸は止めずに鼻から吸って楽に、はい、1、2、1、2、そうです、1、2。今度はですね、お腹の奥の方に刺激を入れていきたいと思うんですけれども、はい、これは普段お腹の臓器というか、お腹の中の動きが悪い人にもしっかりと刺激を入れてあげて、奥ですねの方にしっかりと刺激を入れてあげます、はい、このように掘っていただいて、ちょっと肩幅ぐらいに足を開いていただいて、実は、3段階でやるんですけれども、まずここの肋骨の終わった後ろですね、ここに引っ掛けていただいて、これを、しっかりとこっちにこういう形で巻いていただきます。でちょっと後ろ向いていただきます。というのは、ここの肋骨の終わったここに腎臓があるんですけれども、腎臓の後ろには、白い細胞を燃やす褐色脂肪細胞という、脂肪を燃やす脂肪の細胞というのが、褐色脂肪細胞というのがあるんですけども、こちらが一番集まっている場所でもあるので、ここを刺激しながらしっかりとお腹にも刺激を入れていきます。動作的には横を向きましょう。はい、ここに刺激を入れたいので、ここでお腹に刺激を入れるので、少しこう丸まるような感じでお辞儀をしていきます。そうすると少し刺激が入るの分かりますか？少し腰を曲げる感じ、丸める感じですね。でこのままお辞儀をして、その後にできる方はだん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 しゃがんでいきましょう。しゃがんでいきましょう。ぐーっとしゃがんで、刺激入るの分かりますか？はい、分かります。でしっかりと丸くしゃがんじゃいます。はい、そうですね。でゆっくりと起きていきます。結構何でもない動作というか、あんまり巻いただけなんですけど、中にここにグッて押されたような感じがします。はい、出てくると思う、はい、呼吸はしゃがむときにふーっと吐きながらしゃがむといいですね、はい、で次にこれを3段階下にずらしていくんですけれども、はい、これを今度はウエストの本当の腰のところですね、やってクロスするのがおへその上ですね。おへその上でクロスするような形で、同じようにしっかりと丸まっていきましょう。丸まってお腹に刺激、はい、ここからしゃがんでいきます。ぐー、どうですか？さっきより入ったような気がします。さっきより入りますね、はい、今度肋骨じゃなくて本当にお腹の真ん中、お腹ですね、はい、はい、
しっかりとこういう感じで、決して押してないんですけど、はい、動くの中でギュッと入っていくのが分かりますね、はい、続いて3段階目、こちらはここの腰骨ありますよね、腰骨の上に巻きますと、これをクロスするとおへその下、これが下腹、東洋医学では彩花丹田なんです。彩花丹田とこれエネルギーがたまる場所でもあるんだけど、こちらにしっかりと刺激を入れていきます。はい、では丸くなってお辞儀をしてゆっくりとしゃがむ、下腹にグッと入ってくる感じがします。入っていきますね、はい、ゆっくりと置きましょうか。はい、お疲れ様でした。今巻いただけで少し動いただけなんですけども、どんな感じが今ですか？腹筋を使ったような、そんな感じがします、はい、インナーマッスルってよく言われるんですけど、中の要はどうやって動かしたらいいのかなっていうのをすごい思ってたので、はい、それがこう押されて効いてるっていう感じがします。意識ができますよね、はい、普段何気に動いてるよりもしっかりとここに当たってることによって意識できますし、あとはここの重なりで中にこうグーッと入ってくるような感じが持てたと思うんですけれども、これで内臓が動き出すと、自律神経も動き出しまして整ってきますので、ぜひ続けて頑張ってみてください、はい、頑張ります。ありがとうございました。